危なかった。バキュンされた。可愛すぎてここにちょんってなってきた。可愛すぎた。大丈夫かよ。寝たら最後だ。寝たら最後だ。でも眠い。あとは任せた。あっぶね。今のはわざとにゃ。登り方教えてあげようか。降りるのだってへったらなんだからな。なんだ？気のせいか。びっくりしてる。
てきて、それ無理か、それ無理か。可愛かった。それ怒られるわ。それ怒られるわ。高いだくそって。めっちゃ噛まれとるで。かわいそう、かわいそう。めっちゃかわいい。あー、かわいい。ちゃんとお口のことも考えてる？早くソファー届かないかな。すごい風ついてる。めちゃめちゃ可愛い。
ないいないばいないいないばいないいないばいないいないばあいないいないばいないいないばかわいい。おじさん一応挨拶だけしとくか。ほら、こまる。よろしくな。